どうも、ご無沙汰たんごうちぶんぶんと申します。皆さんいかがお過ごしでしょうか？自分はですね、先日 Kindle で映画本を作ってみました。もともとですね、同人誌とかそういうのをちょっと興味あったんですけれども、やっぱり同人誌って紙代がかかるじゃないですか。あと会場に行ってなんか売れなかったらどうしようとか、そういう緊張感とかあるじゃないですか。売りたいけどなんか作るハードルが高いなって思っていたら、 Kindle で、まあ、無料で出品できるよみたいな話を聞いて、試しに1個作ってみたんですよね。でタイトルがですね、身体空間から見る映画という、内容で、タイトルで、でまあブログの、まあ、傑作をいくつか集めて、でそれプラス新規書き下ろしで作ったみたいな感じの、まあ本ですね。7万字だいたい10日ぐらいで作ることができました。で、まあ今日はそれについて軽く語ろうかなと思います。よろしくお願いします。で、まず、身体空間から見る映画ってどんな内容なのかっていうと、まあ一般的に映画って、ギュミエールのラ・シオタ駅への列車の到着が始まって、まあ列車の運動が始まっているじゃないですか。で、まあ映画における運動って言ったら車とか列車の運動とかで、そっからなんか映画的な表現が生まれてたりとかするんですけれども、もう一つ観点が、映画史を語る上で軸があるんじゃないかみたいなのが、自分の中であったんですよね。で、その観点っていうのが、まあ、いわゆる特撮の部分で、まあ映画史初期において、そのまあ映像の可能性をその拡大すべく、まあいろんなアプローチが取られているんですけれども、その実験室として、まあ不思議の国のアリスっていうのが結構使われていたんですよね。まあ不思議の国のアリスって言ったら、まあアリスが大きくなったり小さくなったりとかすると。で、映画史初期って、まあ演劇的な映画の作りをした作品とか、まあまあ多いんですけれども、演劇の拡張としての映画っていうのはある種方としてあったんですけれども、演劇って、まあ、物理的に人間の大きさを、変えることができないから、セットの方を変える必要があるんですよね。でも映像表現であれば、人間の方を擬似的に、サイズを変化させることができると。でそれによってどういうような心理表現ができるのかって見た時に、まあ、いろんな映画が浮かんでくるんですよね。で、まあ、最近の作品であれば、そのアレクサンダーペインのダウンサイズがあったりとかするじゃないですか。あとは古い作品だと縮みゆく人間とか、その社会とその人間の大きさの、対比によって、その、まあ、人間の内面を、浮かび上がらせることができるんじゃないか。で一方で、まあ、いわゆるゴジラみたいな、そう怪獣映画における巨大さっていうのは、そう人間の方の大きさが変化するよりかは違ったなんか社会の見え方がするんじゃないか。でそこから出発点として、その人とその空間のその関係性によってどんな心理表現ができるのかっていうのを、その一冊の方に、まとめてみました。でこれが800円ぐらいで、販売されてて、まあありがたいことにね、当初まあ誰も買ってくれないんじゃないかって思ったんですが、10冊ぐらい売れてて本当にありがたいんですけれどもっていう感じですね。まあもしよかったら概要欄にリンクがあるんで、ぜひお手に取って見てほしいんですけれども、でここで言いたいのがですね、Kindle で出版するのって意外と簡単だよっていうことをお話ししたいですね。まあ特にブログとかでストックとか貯めている人であれば、その大体10日ぐらいで、7万字ぐらいのものが、出せるんじゃないかなと。で大体表紙はイラストレーターで、まあ、半日ぐらいですかね、で書き終えて、で執筆をすると。で執筆はブログをから持ってきたりとか、あとは新規で書き下ろしたりで追加で映画を見たりする。で次の工程が結構大変でしたね。構成という作業で
一度書くんですけれども、この順番でいいのかとか、誤字脱字、特にまあブログ、まあ、10年ぐらいの記事からその持ってきたってなると文体がかなり異なっていたりとかするんで、そこを削って、調整して追記してみたいなことを、これがかなり、数日かかるぐらいの、分量でしたね。で、最後審査で2日ぐらいかけて出版で。で、無料で出版できるので、まあ、同人誌よりかはハードルが低いし、まあ、実際にコミケとかの会場に行って、その誰も売れなくて悲しい思いもすることもないんで、まあ、人みたいな感じで、その映画界隈の人を、描けるんじゃないかなって思います。意外とね、YouTube とかで Kindle 出版みたいな感じで調べると、うさんくさい なんかちょっと怪しいサロンの、動画とかがヒットするんですけれども、まあそんな怪しいことではなく、まあ普通に売れたらポケットマネーが入る、お小遣いが入ったりとかするみたいな感じなので、もし興味ある方やってみ、挑戦してみてほしいかなって思います。あと、1点ご報告なんですが、今回若干音質が違う気がしませんでしょうか。今までですね、まあ、ミキサーとマイク、そうですね、ノートで、なんかこれを買うといいよみたいな感じでマイク買ってやってたんですけれども、音質の調整が非常に難しかったんですよね。自分にはちょっとミキサー使いこなせねえなって思った矢先に、ブルーのイエティっていうマイクを見つけたんですよね。これ USB 挿すだけで使えて、まあ、あとちょっと、原因、まあ、音を上げる機能ですとか、そのノイズゲートを設定するだけで、まあ、音質が改善される、ある程度聞きやすくなるんじゃないかなって思って導入してみました。ちょっとね、今まで音質が悪かった、スペースからの音声をそのまま引っこ抜いてきたりとかして、若干お聞き苦しいところがあって、申し訳ないんですけれども、ぜひ前の、動画と聞き比べて、ちょっと音質変わったなって思っていただけたらなって思います。どうもご無沙汰んたんご、ちぶんぶんと申します。で、っていうことで、今回はこれぐらいにしようかなと思います。ご視聴ありがとうございました。もしよろしければ、高評価、チャンネル登録お願いします。それではまた今度。